こんにちは、渡辺瑞香です。動画をご覧いただきましてありがとうございます。本日は2019年7月28日です。今日はこの動画2回目になります。で、暑いのでね、やっぱり1回動画上げたらもう今日はずっと休んじゃおうと思ったんですけれども、ちょっとね、ツイッター見ていましたら、いつもね、素晴らしい情報を上げてくださる方がね、何人かいらっしゃるんですね。で、またこちらの方の情報も上がってきまして、どうしようかなと思ったんですけど、結局、訳してしまったんですね。で、ただ、こちらの翻訳の方を聞いていただく前に、ちょっとこちらからお願い申し上げたいのは、今回のこの、内容なんですけれども、ちょっともう、エーダの、体のエーダの開発に待ちくたびれてね、もうアンチ的になっちゃってる人はね、ご覧にならない方がよろしいかと思います。いくら海外のね、記事の翻訳ものとはいえ、私の、発する言葉によって、この神経を逆なでされるようでしたら、本当にね、お聞きにならない方がいいかなと。純粋にね、前向きに体のエーダを、応援したり、捉えたりしてくださる方だけに聞いていただきたいというふうに思っております。ということなんですよ。こちらの、タイトルなんですけども、 Ada could soon land on Coinbase as Cardano rolls out new developments ということで、2019年7月27日に掲載された記事になっております。で、記事がこう続いていまして、先日ね、チャールズさんがちょっとツイートした内容もこちらの方に掲載されています。はい。ということでですね、早速中身に入っていきたいと思うんですけれども、ではですね、こちらがその内容になっておりますので、シェアさせていただきます。タイトルなんですけれども、カルダノエーダ、新たな開発段階が開始されればすぐにもコインベースに上場の可能性。2019年7月27日掲載の記事です。カルダノは最も大掛かりながら科学的にも裏打ちされたプロジェクトの一つとして広く称賛されてきた。多くの暗号通貨ファン、特にエーダホルダーたちは、カルダノの POS プルーフオフステーク時代の幕開けと完全分散化への移行に期待してきた。カルダノの最初の開発段階であるバイロン時代には、ウロボロスとして知られる独自の POS アルゴリズムが紹介された。現在、IOHK がステーキング報酬が機能するシェリー時代へと移行させているところである。現時点では、シェリーのテストネットが実施されているが、このプロトコルはすぐにも完全分散化が期待される段階へと突き進むであろう。シェリーメインネットのリリースの他にも、IOHK とカルダノには、ポジティブな開発内容がおびただしいほどにすぐそこまで来ている。多くの人々は、次の段階に移行すれば、エーダがコインベースへの上場銘柄に加わるのではと期待している。コインベースに上場すれば、エーダの価値が大きく押し上げられると考えられる。なぜなら、そうなれば、ユーザーにとっては US ドルで簡単に買えるお手頃価格のデジタル資産として、多くの暗号通貨ユーザーの目に触れるようになるからである。また、チャールズ・ホスキンソン氏は最近、IOHK の新たな開発段階をツイッターで誇らしげに投稿しているというので、ちょっとこちらの、ツイッターの投稿になるわけですね。先日私も、このように、ツイッターの投稿がありまして、その内容についてご紹介させていただきましたので、関連動画として貼っておこうと思います。で、チャールズさんが投稿したのが、ウロボロスクロノスといって、こちらですね。で、こちらの内容を、先日私の動画で語らせていただいておりますので、関連動画として貼っておきます。ということで、記事がここに来まして、チャールズさんが、改めてこちらでね、何を言っているかと言いますと、IOHK の新たな開発段階をツイッターで誇らしげに投稿している。で、こちらチャールズさんの言葉ですね。ツイッターはお休みしているけど、ちょっとこの論文をツイートしたくて出てきたよ。で、ウロボロスクロノスのリンクが貼ってあります。で、クロノスはこれまで IOHK が書いてきた最高のプロトコルの一つで、これがあらゆる POS プロトコルにとって大きな前進の一歩になる。カルダノへの実装が待ちきれないよ。じゃあ行ってくるよって言ってますね。で、次の本文に移りましょう。カルダノの POS プロトコルの開発は、ステーキング報酬がすぐそこまで来ていることを意味するため、みんなをワクワクさせている。エーダホルダーたちはステーキングプールに自身のコインをロックして最大5%の報酬を得ることができる。このパーセンテージなんですけども、これも確約されたものではなくて、以前からチャールズさんもちょっとおっしゃってたことがあるんですけど、年利何パーセントっていうふうには約束はできないということです。で、なぜなら、市況にもよりますし、あと各ステーキングプールがあって、そのステーク、ステークプールの
パフォーマンスによってもそのパーセンテージが変わってきてしまうので、これを約束してしまうとね、ちょっと約束が違うみたいな感じになってくるんで、こればっかりはね、何パーセントってこう確定できないところがあるようですね。あと、カルダノのPOS ステークプールの性質として、ステークの量、つまり保有してるエーダというか、委託されたエーダの量が多ければ多いほど、報酬が得られるっていうことになってしまうと、結局みんな大きなプールの方に集まってしまって、それだと、中央集権的になりますよね。なので、分散化の意味がないということで、各ステークプールに飽和点っていうのを設けています。で、その飽和点に達するまでは報酬が増えていくことになるんだけれども、飽和点に達したら、また次のこの、プールが、成長していくっていうね。なんかそういう、そうやってその、プールも分散化していくので、各ステークプールの、パフォーマンスによって、報酬がいくらになるのかと、あとあまりにもね、そのプールの中の、そのエーダの量が、小さいとちょっとどうしても、利率も小さくなってしまうんだけれども、大きくなればなるほどいいっていうもんでもないっていう、そういう、ちょっとね、ちょっと仕組みがね、ちょっと複雑っていうか、一本道にはいかないというか、そういう形になっていますので、このパーセントの方は、あくまでも目安として掲載されたものであると見てください。それと、たった5%かって思う人とは、5%もって思う方もいらっしゃると思うんですけど、これも普通の投資と同じで、やっぱりね、保有量が多い、つまり資産がの額が大きければ大きいほど、5%っていうのは、大きくこう響いてきますし、残念ながらちょっとしかないと、それなりであるっていうのは、それは普通の投資と変わらないと思います。ちょっとね、補足が長くなりましたが、次に行きましょう。カルダノがこの報酬時代に到達するまで、あと数インチともなれば、コミュニティも盛り上がりを見せてくる。ステーキングプールが生成されれば、これがソーシャルメディアの窓口となり、声を発する場にもなる。それに加えて、エーダをホールドしているだけで、いくらの報酬が得られるのかを示さんとして、カルダノのステーキングプールの計算機などのアプリケーションがどんどん出てくるようになる。カルダノについては、良いニュースが目白押しで、0.10ドルへの回復の可能性もあり、エーダがその開発の節目を超えてくれば、価値が上昇することも想像に難くないということですね。エーダがその、開発の節目、つまりシェリーですよね。そこを超えてくるようになれば価値が上昇することも想像に難くないという内容になっております。ということでですね、私が、この記事を通して伝えたいことはそれだけです。最後まで聞いてくださいましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。